いかに廃棄ロスをなくして、すべてを食べきる。こんにちは。こんにちは。テクノゲートへの早川でございます。日総商事の脇と申します。先ほどはですね、国防を支えるふまるさんということでお話をしっかりとお伺いしましたけども、はい。それだけじゃないんですよね。そうなんです。実はですね、食糧危機もですね、ふまるさんで対応できるようになる。そうなんです。はい。ふまるさんって、効果効能が他にもあるんです。こちら、野菜、洗うときに使うというふうに述べましたけれども、こちらですね、野菜洗うときに、ふまるさんで洗いますと、いつまでもしなびれず、腐らず、シャキシャキが続くということで、野菜にも使われているんですけれども、これがですね、このような粉末、これと一緒にフルーツの酸味成分なんですけれども、これでご飯を炊きますと、一番長い時ですと4日間96時間米が腐らない。はあ、長いですね。そうですね。あの寿司飯がですね、保存食として使われる通り、酸味成分というのはご飯とかですね、食品を腐らせるのに非常に役立つ。そういう中でですね、今お惣菜にもですね、いろいろ酸味成分を混ぜていろいろお惣菜を作ってですね、スーパーに並んでると。ということはですね、まあ、食料危機ということで、作る食料、材料が減ったのに対応しようとすると、いかに廃棄ロスをなくして、すべてを食べきる。それがかなり食料危機に対策に直結するっていうことですか？そうですね。やはりあの土地の作物の作れる面積であったり、いろいろな魚とかですね、資源というのは限られますので、これから世界中の人口が増えていきますと、やはり食料が足りなくなってしまうと。捨てるなんてもったいないということが常識になってくると思います。その時に物を腐らされずですね、長く保存できて食べるということが非常に大事なもの、キーポイントになると思っております。すごいですね。これから本当に食料危機、もう他人事じゃなくて日本も危ないですけども、ぜひこういったもので日本を支えていただければというふうに思います。ありがとうございます。ぜひ、こういうところでもですね、物を腐らない、腐らせない、ふまるさんの成分、力、皆さんもぜひ覚えていただければなと思います。今日は日総商事さんにお邪魔しました。どうもありがとうございました。ありがとうございました。